年に一度、一般社団法人日本航空宇宙工業会 SJAC が開催する国際航空宇宙展 JA が10月12日から15日まで東京ビッグサイトで開かれる。国内では数少ない航空宇宙関連のトレードショーで、重工各社など26カ国地域から747社8月31日時点が出展する。一方、業界内からは各年で開催されるフランスのパリ航空ショーや英国のファンボロー航空ショー、シンガポール航空ショーなどと比べ、 JA は国が航空宇宙産業を成長産業と位置づけている割に、日本からの発信力の低さを指摘する声が聞かれる。では、海外メーカーは JA をどのように捉え、日本の航空宇宙産業や防衛分野に対しどのような関心を持っているのだろうか。民間機や軍用機といった分野を問わず、日本市場でビジネスを進める側にとっては JA は大きな商機ともいえる。特にこれから本格化する航空自衛隊の戦闘機 F2 の後継機プロジェクトには海外からも強い関心が寄せられている。来日した ロールスロイスの防衛航空部門アジア太平洋地区担当シニアバイスプレジデントのリードハーキ氏にこれらを聞いた。 JA 防衛分野で良い機会。ドハーキ氏は英国空軍出身。これまでにサプライチェーン改善やユーロファイターの戦闘機タイフーン向け EJ200 エンジンのサウジアラビアへの納入、エアバスの輸送機 A400M の初飛行などに携わってきた。現在は日本を含むアジア太平洋地区で各国向けの防衛航空ビジネスを率いている。ロールスロイスが各国向けに提供しているサービスの特徴を運用を最大限可能にする効果的かつ効率的な保守サービスを提供している。どの国でもできるだけコストダウンしたいので、同志から最大限の効果を得られるようにしていると説明する。自衛隊機用ターボプロップエンジンでは、哨戒機 P3C と輸送機 C130、早期警戒機 E2C が搭載する T56 旧アリソンが開発、救難飛行艇 US2 が採用した AE2100J 同練習機 T5 と T7 が搭載する M250 などがある。また陸上自衛隊が導入する垂直離着陸輸送機 V22 オスプレイもロールスロイス製 AE1107C T406 を採用している。空自が導入する戦闘機 F35 についてもリフトファンをロールスロイスが供給していると話すドハーキ氏は、日本では IHI や三菱重工業、川崎重工業、富士重工業と共同作業を行っており、技術改善を図っていると自衛隊や日本企業との関係の深さを強調する。ドハーキ氏は V22 は非常に重要なプログラム、輸出先として日本が最初に選ばれた。 MRO 整備改修オーバーホールとサポートのソリューション提供は川中と協力していくと最近の事例を挙げた。10月に開かれる JA にはロールスロイスも出展する。我々には大変良い機会だと考えている。特に防衛分野では良い機会になるだろう。確かにファンボローやパリ、シンガポールの航空ショーは重要人物が集まるが、 JA ではより広範囲な防衛分野の方が集まる。また JA を訪れる日本企業では海外に出張する機会がない方もいるだろう。 JA は詳しい話をする機会になるのではないかとドハーキ氏は強い関心を寄せた。ドハーキ氏によると、会場にはファンを展示するほか映像などで技術を紹介するという。日本の中小企業に関しては、我々はコスト効果と信頼性が高いものを納入できるようにしていきたい。日本の中小企業は先端部材やエレクトロニクス、コンピュテーションの分野で技術を有しており関心を持っている。
輸出規制などの課題を乗り越えなければならないと思うが、大手と同じく大変エキサイティングな可能性を持っており、協業できる分野があるのではないかと期待感を示した。 F2 後継機ツールセット開示できる。ではロールスロイスが今回の JA に関心を寄せる理由は何だろうか。前述のように防衛省関係者や航空機産業に携わる企業との交流ももちろんだが、国産戦闘機 F2 の後継機開発が視野に入る。 F2 は2000年から部隊配備が始まり、2030年代には退役が始まる見通し。エンジンはベースとなった F16 と同じ米 GE 製 F110 を IHI がライセンス生産したものを採用している。後継機は先進技術実証機 X2 などを用いて開発するステルス技術を取り入れて開発される見込みで、ロールスロイスはこの後継機のエンジンに関心を寄せている。国際的な入札になり、ロールスロイスにも様々な機会があると考えている。我々は入札に参加するに値する資格やスキルセット、能力を有しており、日本でも長い歴史がある。日本の重工各社とも活動してきたと語るドハーティ氏は、我々のツールセットを開示できる。エンジン開発にあたりどうやって設計しているかも示せると情報開示に積極的な姿勢を示した。一方で日米同盟を背景に自衛隊の装備品は米国製が優位な状況が続いている。ドハーティ氏は、日米の同盟関係は承知しているが日英関係も良好だ、障害は特にないと感じていると語った。自衛隊発足後、日本の戦闘機は米国製エンジンが代々採用されてきた。機体が米国製やそのライセンス生産であるなどに加え、日米同盟や貿易摩擦によるところも大きかった。企業のグローバル化が進んだ今、国産となる F2 後継機のプロジェクトにロールスロイスをはじめとする欧州勢はこれまで以上に熱視線を送っている。
年に一度一般社団法人日本航空宇宙工業会 SJAC が開催する国際航空宇宙展 JA が10月12日から15日まで東京ビッグサイトで開かれる。国内では数少ない航空宇宙関連のトレードショーで、重工各社など26カ国地域から747社8月31日時点が出展する。一方、業界内からは各年で開催されるフランスのパリ航空ショーや英国のファンボロー航空ショー、シンガポール航空ショーなどと比べ、 JA は国が航空宇宙産業を成長産業と位置づけている割に日本からの発信力の傘を強調する。ドハーティ氏は V22 は非常に重要なプログラム、輸出先として日本が最初に選ばれた。 MRO 整備改修オーバーホールとサポートのソリューション提供は川中と協力していくと最近の事例を挙げた。10月に開かれる JA にはロールスロイスも出展する。我々には大変良い機会だと考えている。特に防衛分野では良い機会になるだろう。確かにファンボローやパリ、シンガポールの航空ショーは重要人物が集まるが、 JA ではより広範囲な防衛分野の方が集まる。また JA を訪れる日本企業では海外に出張するとき C130 早期警戒機 E2C が搭載する T56 旧アリソンが開発、救難飛行艇 US2 が採用した AE2100 で同練習機 T5 と T7 が搭載する M250 などがある。また陸上自衛隊が導入する垂直離着陸輸送機 V22 オスプレイもロールスロイス製 AE1107C T406 を採用している。空自が導入する戦闘機 F35 についてもリフトファンをロールスロイスが供給していると話すドハーティ氏は、日本では IHI や三菱重工業、川崎重工業、富士重工業と共同作業を行っており、技術改善を図っていると自衛隊や日本企業との関係の不粛さを指摘する声が聞かれる。では海外メーカーは JA をどのように捉え、日本の航空宇宙産業や防衛分野に対しどのような関心を持っているのだろうか。民間機や軍用機といった分野を問わず、日本市場でビジネスを進める側にとっては JA は大きな商機とも言える。特にこれから本格化する航空自衛隊の戦闘機 F2 の後継機プロジェクトには海外からも強い関心が寄せられている。来日した ロールスロイスの防衛航空部門アジア太平洋地区担当シニアバイスプレジデントのリードハーティ氏にこれらを聞いた。JA 防衛分野で良い機会。ドハーティ氏は英国空軍出身。これまでにサプライチェーン改善やユーロファイターの戦闘機タイフーン向け EJ200 エンジンのサウジアラビアへの納入、エアバスの輸送機 A400M の初飛行などに携わってきた。現在は日本を含むアジア太平洋地区で各国向けの防衛航空ビジネスを率いている。ロールスロイスが各国向けに提供しているサービスの特徴を運用を最大限可能にする効果的かつ効率的な保守サービスを提供している。どの国でもできるだけコストダウンしたいので、同志から最大限の効果を得られるようにしていると説明する。自衛隊機用ターボプロップエンジンでは哨戒機 P3C と輸送